神社へご訪問ご訪問。行け開け開け開きました。赤い色をやらした。緑、あれ、変形が出ません。変形が出ません。やっと変形が出ました。赤い色が出ました。緑色も出ました。輝いております。黄色も出ます。少しまずいところもありましたけど、とりあえず成功です。ありがとうございます。ご支援くださった、清水農協様、大所、さなぎ神社にご奉納、ご奉納。黄色が出ました。オレンジかな。オレンジが出るかな。はい、出ました。はい、最後赤が出ます。大成功、おめでとうございます。日本平病院暁の園様、万歳参照しますので準備お願いします。ごほー出ました、出ました、蚊が出ました。はい。蚊が出ます。はい。蚊が出ます。はい。油断。幽霊が出ます。はい。一番上にぶら下がっているのが10連です。皆さん見てください。10連。10個の玉がぶら下がっています。はい、大成功でした。皆さんありがとうございました。それでは皆さん、袖をグループをやって、万歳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 。ありがとうございました。お騒がせしました。ごほうの続いてカメラが出ます。これでた赤と緑の蜂が出ます。はい、最後はカブロでした。
どうもありがとうございました。成功です。ご褒はい、ありがとうございました。お待たせしました。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。大成功でございます。ありがとうございます。それでは、南商店街および三人室の皆様、万歳三唱でございます。よろしいでしょうか。開きますよ。南商店街三人室、万歳。万歳。万歳。ありがとうございました。草薙神社の御前ご奉草薙神社にご奉納ご奉納やった、勝った。上がった。さあ、よっぽど先鋭から右で出ます。花形を作ります。連星がちょっと絡んで直してますけど、花形の上に青色の連星が見えますが、20連星の連星です。大成功です。大成功です。皆様ありがとうございます。ご奉納ご奉納上がった開くか出ました。屋根締めの皆さん、三河部不動産、そしてご観覧の皆様、一緒に万歳三唱でお願いします。万歳万歳万歳。ありがとうございます。まだ出てます。